こんにちは、ライムです。今回は星6炎の魔石イフリート、今日実装されたばっかりなんですけど、完全初見でちょっと挑んでみようかなと思います。はい、いつも声とかもつけないんだけど、今回はもうほんと導入部分から、まだ一度も開いてないところからちょっとやってみようかな。熱気がすごいクポ、肌がチリチリするクポ。ここは待ちくたびれたぜ。今のを避けるのか、すぐ敗因してやろうと思ったが、少しは楽しめそうだな。光線的なやつだね。俺か、俺は、これなんて読むの、ゴーか。戦うんだろ、さっさとかかってこい。待ってください、まず話を。光線的だね。今までの星6キャラで一番光線的だね。最後まで立ってたやつが勝ちだ。話し合いの余地なしって感じっすよ。どうやら力で解決しようとするタイプのようだ。ウェッジ、なんだその目は。なんでもないっす。よそ見たら余裕だな。次はお前か。女だからって容赦はしねえ。 FF10 のイフリートってこういうキャラなんだね。まあ FF10 のイフリートがそのままその性格なのかわかんないけど。守る、まず話をなんてぬるいことを言ってるお前が。笑わせんな。敵の前で構えもしない腰抜けに何を守れる。僕は力には力を、狂気には狂気を、強さが全てだ。勝者だけが己の意志を通せる。もっと力を欲しがれよ。強くなりたいんだろう。気分が乗らないっていうなら先にそっちの女を倒してやる。そんなの本当の強さじゃない。確かに力が必要になる時もあります。なんかあれだね、急に説得モード入ったぞ。でも大きすぎる力は悲しみを生むことがあるから。うお、曲変わった。誰かを苦しめるような力ならいらないです。僕は僕の信じるやり方で守ってみせます。言ったはずだぜ、己の意志を通せるのは勝者だけだと。かかってこいよ、お前の信念が本物か。何この展開、今までのレコパにはない展開だね。俺に勝ったら認めてやる。王道展開こんなゲームだったっけ、こんなゲームだったっけ。はい、ということで FF10 のイフリートだね。今回物理でとりあえず一回挑んでみます。はい、こんな感じだね。これなんて読むんだ、強炎なのか、わからんいや無理に読まなくても大丈夫。はい、で攻略情報、まあ、上に関しては一緒だね。すべてのダメージに耐性があって、魔法忍術効かない。水属性まとってると与えられるダメージが上がって受けるダメージが下がる。でバトル開始時や HP が減ると火柱4本出現させる。属性まといを弱める万象剥離、全属性の真の万象。火柱1本も撃破しないままイフリートの HP を減らすとパーティーを全滅させる。この地獄の火炎は火柱を撃破した本数に応じて効果が弱まる。火柱はカウンターを行うと。火柱の撃破時にペインの段階を上昇させるペインフレア、これこの間実装された状態以上だね。新しいやつ。水属性をまとってる英雄に耐性無視で行動キャンセル。まとってる英雄に来るの、まとってない英雄はペインの段階を上昇させる効果のついたペインフレア。ペインレベルが最も高い英雄に耐性無視のバーサク、継続ダメージのフレームバースト、あと強式か。めちゃくちゃ厄介じゃない。まとってもまとっててもまとってなくてもどっちにしろ何かが飛んでくるっていうね。火柱は壊さないとダメージ受けるし、攻撃してもカウンターが飛んでくると。めんどくさもう文面からしてクソめんどくさいね。でとりあえず僕の手持ち今こんな感じなんですけど、多分これが、まあ、現状ベストなんですけど、まあ、やる前にね、今日真面目に考えたら今の手持ちだと正直結構イフリート多分きつそうだなっていう感じが透けて見える。今の手持ちだと多分勝てない。一応ねリュックこの間フェスで覚醒出て、でチェイン星6戦技超絶とあるんですけど、でティーラが一応星5戦技で、まあ、なんとかやりくりできねえかなとか思ってるんですけど、で決まりがね、まあね弱い。開幕まとめ持ってないんで、決まりのやつ持ってないんでどうしようかなと。この星6戦技で、使うんだけど、タイミング間違えると多分フェーズ1、2、3で多分3回
まとい剥がし来ると思うんで、おそらくリバヤさん2回だったけど多分3回来るんじゃないかなって思うので、ちょっと最初はこの何この超絶反射バリアで、まあ、ごまかそうかなみたいなところです。で、バーサクとあれがあるんで、この禁書守護者一応持ってきました。状態上バリアだね。うん、まあ、とりあえずこんな感じで一旦やってみますか。で、魔石がこれリヴァイアさんで、で、マディーン、ファムフリート、ジオスゲイのマディーンという風になってます。まあ本当初見なんで全然わかんないんで、とりあえずって感じですけど、これエアリスに開幕持たせた方がいい気がすんな。エアリスに開幕持たせて、で、弟子は普通に S ストライカーの方がいい気がする。うん、基本やっぱこうなんだとヒーラーに開幕まといって感じだよね。これで一回やってみましょう。とりあえずで、ファブラガーディアンだね。とりあえずファブラガーディアン、いきなりファブラメージとかいうね、あの冒険はできないので、うん、まあどうだろうな。今の手持ちだとほんときついと思う。ハインの覚醒とか、うん、ティーダのシンクロ欲しいよね、正直やっぱり。とりあえずで、あー、キマリはあれか、怒りか。キマリ怒ってで弟子で壁張るでしょ。火柱か。とりあえずなんかダメージ怖いから、とりあえず一回火柱攻撃してみるか。あ、意外と HP 低いっぽいね。 HP 多分これ6万か7万くらいか。意外と火柱の HP 低いっぽい。で、これが継続ダメージでしょ。いきなりティーダ死んだ待っていきなりティーダ死んだ。ああ、これやばいな。ちょっと今ので負けて、あのさよならじゃあれなんで、ちょっとやってみるけど、ないきなり死んだ。今のカウンターが飛んできたのか。多分 HP、火柱の HP いるの6万か7万くらいじゃないかな、多分この感じ。さっきティーダ何で死んだんだ。ちょっと行動が遅かったのかな。あ、これ火柱自体も攻撃してくる感じか。っていうか、ペインフレア4000、これ固定ダメージっぽいね。で、全体攻撃食らって最低車か。とりあえず最低車使ってドレスアップシーフ使うで、リュックどのタイミングでだよね。どのタイミング、多分フェーズ3ぐらいから覚醒打ってみたいな。それまでは多分基本弱体化とチェイン2回しつつみたいな、間に超絶挟んでみたいな感じが一番無難なんじゃないかな。なるほどね。意外と火柱が柔らかいのは良かったなと思いますけど、よくよく考えたら、あれ壁できてなくね？壁張ってなくね？壁張ってないんじゃない？僕。まあいいか。戦えてる。意外と戦えてるし。
壁いらないパターンもあるからね、全部防御無視とかね。まだ公式の文面、あー、このなぎ払いの威力はやっぱあれだわ。あ、でも意外と柔らかいぞ。この威力出るってことは普通にカンストしてるもんね。まあクリティカルで発動してるんでしょうけど、意外と柔らかいぞ。てかキマリの超絶初めて使った気がする。で、あの日の思い出使ってみるか。うん、ちょっとね、装備が貧弱、シンクロとかも持ってないんで、慎重にね、ゆっくり。あーな、そっか、ターゲットつけないと火柱の方攻撃しちゃうんだね、これ。お、追撃で死んだんじゃない。これ4000の固定ダメージ結構痛いね。タイミング間違えると死ぬぜ、これ。瀕死の状態で火柱とか攻撃しちゃったら死ぬね、普通に。あー、そっか、これリュックの超絶使ったから火柱、これイフリート攻撃したかったね。なるほどね、そういう感じか。なるほどなるほど。踏みとどまるが、踏みとどまるが機能してね。継続ダメージはきついね。踏みとどまる潰しだね。こういうことになっちゃうんだな。なるほどなるほど。とりあえず火柱全部潰してみたけど、ペインレベルが6になっちゃったね。でもこれ挙式3の状態でこれだよね。今いろいろちょっとフェーズコードを見てるんだけど、これ挙式3でこの硬さ、柔らかさってところを見るとそんなに硬くはないんだね。これ最低者別にいらなそうだな。ヒーラー2人とかの方がいいかもしんないね、これ。もしかしてヒーラー2人でラーサーとか、まあ、ウララとかでもいいかもしれないけど、あの継続ダメージ対策っていう意味で。うん、決まり怒りは失敗だったかな。レイニースクリューがすげえやりづらい。基本覚醒とセットで使うつもりだったんで、とりあえずフェーズ2は見たいよね。フェーズ2の行動ぐらいまで見たいよね。次ゲージ溜まったら普通に覚醒打ちますか。あ、やべえ、リュックが死んでるからチェーンが。チェーンが。できない。チェーンができないぞ。チェーンができないぞ。まあいいか。とりあえず適当に戦ってみましょう。多分ね、フェーズ2になったらまた火柱出してくんじゃないかなって気がしてるんだけど、うん、このダメージだもんね、普通に。柔らかいね、イフリート。今までの星6魔石の中では一番地獄の火炎。あ、これが火柱に対応したダメージか。これ火柱4つ消してこのダメージか。結構痛いね。結構痛いぞ。あ、死んだかも。あー、これ継続ダメージなんとかしないとさ、どうしようもなくない。なるほど。オッケーオッケーオッケー。まあ大体、うん、様子はつかめた。意外と柔らかく
柔らかいんだね。意外と柔らかいので最低者別にいらないっていう感じがします。この弟子の状態異常バリアとかこの辺の役を普通に違うキャラでメテオストライク腕章剥離、やっぱ一旦でもフェーズ1でも時間かかりすぎるとやってくるんだね。なるほど、なぎ払い、まあさすがにフェーズ1でこんなに時間かけることはないと思うけど、なんかすごいペースで強襲が上がってる気がするこいつ。多分柔らかい代わりに強襲上がるペースが早いとかそういうタイプなんじゃないかな。イグニートブレスだね。キマリもうちょい、なんかキマリの超絶って他になかったっけ。まとえる系の超絶が欲しいんですけど、キマリ。うん、やっぱ強襲ペース早い気がする。あとこれプラス HP 削るとまた強襲もあるでしょうしね。フレームバースト、これ継続ダメージのやつかな。腕章剥離、ペインフレア、あれでも意外と死なないな、意外と負けない意外と負けないんだが、フェーズ1だからか。あ、地獄の劣化、あれ、あ、これバーサクのやつか。地獄の劣化、これ水属性まとってるとバーサク食らうってやつ。意外と負けねえな、もう壁切れてると思うんだけど、意外と負けねえ。ね、どうも一回火柱消しちゃえばフェーズが多分変わるか HP 減るかしないと出て再度出すってことはないっぽいね。メテオストライク、なるほど、あれでもまあどうだろうな、意外といけるのかなこいつ。腕章剥離、わかりました。まあ初見ではこんな感じでしょう。なかなか負けないなかなか負けないけど、まあこれ自分にただエアリスがひたすらケアルジャやってるだけなんで、うん、やっぱりこの継続ダメージなんとかしないと踏みとどまるが意味なくなっちゃうんで、エアリスじゃなくてもいいのかなっていう気が しますね。これ普通にウララだったりローザだったりラーサーとかでもいいのかな。はい、といったところで、今回のここまでで終わりますけど、次回はまあ勝ちたいね、勝ちたい。とりあえずこの手持ちでやってみて、まあ本当に勝てなかったらもう諦めるかガチャに頼るしかなくなっちゃうんだけど、はい、そんな感じです。皆さんもね、何の参考にならない動画かもしれないけどね、はい、こんな感じっていうことは伝わったと思うので、皆さんね、ぜひ挑んでみてください。それではご視聴ありがとうございました。